なんか気持ちよく走れるな。すっごいいい、すっごいいい、超楽しい。いやめっちゃいいっすね。全然滑ってる感じないっす。さあ、ミシュランのアナキーストリートを履いたスーパーカブ50でオフロードコース入ります。おーおお、いきなり山がありますけどどうでしょう。おお、いやでもね、意外と普通に走ってますね。普通に走ってますねって言い方が合ってるのか分かんないんですけど、何の不安もなく走れていますね。いやなんかすごい、全然滑る感じがしない。ギアを落として小さい方の山に行って、よいしょ、全く不安なくコース走れていますね。まもなく最終コーナーに入っていきますけれども、一周走ってみても全く不安感がないです。さあ、ちょっとスピード出してみる。よいしょ、それこれ、よいしょ、あ、楽しくなってきたよ。なんかすごいいいよこれ。あー、はい、外蹴りいっちゃったね。あー楽しいよ。なんか気持ちよく走れるな。カブでコース走れちゃうんですよ。すごいですよね。いやー楽しい。このタイヤの不安感がなんか走れちゃうから、なんかね、気分いいですね。ちょっと上手くなってんじゃないっていう気分にさせてくれる。やっぱり気持ちよく乗れるって大事ですよね。楽しくね。はい、こういう外っぺりにあえて行っちゃうみたいな。ふう、へいへいへい、よいしょ。すごいね、こう踏ん張り具合っていうのか、全然横に流れないですね。踏ん張ってくれてんだタイヤはね。すごいね。よいしょ。だってこれ小排気量用のタイヤですよね。すごい、なんていう性能なんだ。私ずっとね、自分原付だったり125のバイク乗ってるんですけど、こういうタイヤのチョイスってほとんどノーマルと同じような、まあしか使ったことがなかったので、タイヤでこんなに、まあね、大きい方はタイヤで、ね、違いっていうのは感じていたんですけれども、こういう小さな排気量でもタイヤで全然走りが変わるんだなっていうのを今すごく感じてます。いやでもこれはね、楽しく、より楽しくね走れますね。そして楽しむ場も増えますよね。どちらかというと、ね、ストリートよりのタイヤらしいですけれどもね、このブロックパターンとかもね、そんな感じですけれども、オフロードも全く不安なく走れております。全然流れない、すごいよ、楽しい。へい、かぶって楽しいね。これ何周でも走ってられるな。これタイヤどれぐらい持つんでしょうね、こんなに走ってくれて。あと気になるっていうのはそこだけかな。さっきおおおおお、街中も走ったんですけど、あえてマンホールとか段差のあるところを走りましたけど、なんか思ったより突き上げ感っていうのがね少なかったですね。そういう街中の段差があるところを走っても、おお、こういうコーナー、タイトなコーナーを曲がった時の踏ん張り感っていうか、でも踏ん張ってる感じじゃないんだけど、こうなんか
スーッと横に流れることなく、私踏ん張ってますってすごい主張してるわけじゃないんですけど、あら踏ん張ってくれてんのかなっていう、ナイスアシストナイスサポートをしてくださるタイヤさんですね。これは楽しいわ、スーパーカブ、私ハンターカブ持ってるんですけど、ハンターカブもこのタイヤにしたらまたコースもね、走れる方も変わるのかななんて思ってみたり、よいしょ。いやタイヤね、そういう、まあ、決して、ね、安いものではないですけれども、まあ、こういうタイヤ、これアドベンチャー系っていうんですかね、こういうタイヤも選択肢に入れると、よりその自分の持っているバイクの楽しみ方が広がるし、もうとにかくやっぱりこんなに楽しみが広がるんだったら、ちょっとぐらいタイヤ高くても入れた方がお得かななんて思っちゃいましたね。ちょっと私もこのタイヤ欲しい。ひょー、こういうタイトなところがすごく得意で、こういうタイトなところがとってもいい。ずっと後ろから追っかけられてるんです、私撮影のため一生懸命走ってるんですよ。でもそんなね、後ろに疲れてることも忘れちゃうぐらいね、楽しんじゃってますね。よいしょだってオフロード車じゃないですからね、この方サスペンションとかね、オフロードと全然違うタイプのものがついてらっしゃいますから、いやそれでもこんなに走れるんですから、本当に楽しい。もうよいしょ、いやーいいタイヤでございました。もう終わりだって。では手を挙げてコースアウトします。あー楽しいね、あーすっごいいい、すっごいいい、超楽しい。いやめっちゃいいっすね、全然滑ってる感じないっす。私は今すごく感動しています。いや今回ですね、ミシュランの、アナーキーストリートというタイヤスーパーカブにつけたので乗ってみませんかというお話があったんですけど、しかもねコース、オフロードコース走りませんかって言われたんですけど、いや私にはそんなタイヤのことは分かりませんっていう話をしてたんですけど、いや違いました。で実際コース走っても、こういうねジャンプみたいなところもありますし、このヘリをね走るようなコーナーもあるんですけど、いやどこを走ってもその印象は全く変わらずで、こうぐーっと前に進むんですよね。横に流れるというよりはそのこう前にこう推進力が伝わっていく感じで、走ってて本当に気持ちよくて、いや私正直今まで自分も小排気量のバイクを持ってるんですけれども、 50cc だったり125だったり持ってたんですけど、ほぼノーマルです、ほぼノーマルだったので、いやタイヤ変えても大して変わんないだろうと思ってたんですよ。もう本当に舐めてました、申し訳ございませんでした。いや本当に、いやタイヤ一つでオフロードでもこんなに違いが感じられて、そしてよりこうバイクのポテンシャルが感じられるし、このスーパーカブのいや用途がもっと広くなるなって感じました。こうタイヤの溝自体はどちらかというとですね、ね完全なオフロードよりは、ねまあ、そうストリートというお名前ですから、ストリートも走りやすい感じのねタイヤのブロックになってるんですけれども、いやそれでも全く不安なく、オフロードコースも走ることができました。いやこれでも十分コース走れます。